J Channel。 皆さんこんにちは。 J チャンネルのマスター J です。今回のぶらり旅日記は観光アプリ旅はバイウエスターのお得な金沢能登周遊パスを利用した1泊2日穴水町の旅をご紹介したいと思います。今回の旅で利用します周遊パスは金沢穴水間の IR 石川線、 JR 線、能登鉄道と北鉄特急バス、こちらは金沢駅から穴水駅前までと穴水小野木バス停までの利用が可能と、北鉄奥能登バスの各路線が乗り放題、さらに七尾の花嫁のれん館および和倉の和倉温泉お祭り会館の入場券がついておりまして、2日間有効で大人3260円と大変お得な周遊パスとなっております。またこの周遊パスは普通乗車券としても利用できますので、特急券や乗車整理券を購入することで特急サンダーバード号や特急能登かがり火号、観光列車の花嫁のれん号、能登鉄道の観光列車能登里山里海号にも乗車可能と、至れり尽くせりのチケットになっております。ということで金沢駅を6時57分に出発した普通列車に乗りましてやってまいりましたのは乗り継ぎ駅七尾駅でございます。到着は8時26分、29分の待ち合わせで8時55分の石川の観光列車のパイオニア、2015年運行開始の能登里山里海号の乗車となります。能登里山里海号の発車までまだ時間がありましたので、七尾駅近くのコンビニで買い物をすることにいたしました。といってもアルコール類を購入したわけなんですけどね。はい。入線してまいりましたこの車両が能登里山里海号でございます。この列車穴水を7時57分に出発して七尾到着は8時38分の普通列車でございます。そしてここ七尾駅で折り返し運転を行い、観光列車能登里山里海号として穴水を目指すことになります。ですから穴水を7時57分の普通列車に乗るとこの車両に乗れてしまうんですよね。しかも別料金なしで大変お得ですよね。はい、乗車準備が整ったとのことでしたので乗り込みました。こちらが車内の様子でございます。今回僕が座りますのは七尾寄りの里海号の方でございます。こちらはシートのモケットがブルーです。そして里山号はオレンジ色をしているんですね。はい、こちらおトイレですが、シャワートイレ、車椅子対応、そしてこの洗面鉢なんですけれども、こちらはですね能登島ガラスを使用しております。やがて列車の発車時刻が近づいてまいりました。定刻通りの発車でございます。最初に停車しますのはそのお隣和倉温泉駅でございます。こちらではですね金沢を目指す能登かがり火号が発車の時を待っておりました。この里山里海号の入線を見届けた後、能登かがり火号は金沢を目指し出発していきました。能登鉄道も七尾線と同様に単線ですので、ところどころ対向列車とのすれ違いのための停車というのがございます。次にすれ違いましたのは2種類ある能登鉄道のラッピング列車のうちの一つ、君は放課後インソムニアを描いた車両とすれ違いました。この車両はですね山側と海側でデザインが違うんですよね。ラッピング列車とすれ違った後しばらく走りますと海岸沿いに出てまいります。遠くに見える街並みが和倉温泉でございます。さらに走りますと唯一の停車駅である能登中島駅へ到着です。こちらでは約10分間の停車となっております。ホーム横のスペースには国鉄時代郵便車として活躍したおゆ10という車両が生態保存されております。そして開放されておりますので中を見学することもできるんですね。で、中には郵便ポストがありまして、これは実際に投函することも可能になっております。能登中島駅では売店が出店しておりました。でこちらでは花咲くいろはのグッズ販売や
小物類、そしてアルコール類が売っておりましたので、僕はですね、はい、もう皆さんご存知のマスター J の大好物、日本酒草原でございます。これを購入してですね、車内で乾杯でございます。やっぱりね、列車に揺られながらの草原の味はまた格別でございます。そして列車は次のビューポイントに停車いたしました。目の前の漁港は深浦漁港と言いますけれども、入り江の海のお色というのは朝昼夕方にかけて少しずつのお色の変化も見せてくれております。そして入り江から遠くの方に目を向けられますと、中ほどにはオレンジ白黒の部位こそ牡蠣の養殖場です。そしてさらに海の方、能登半島は内浦海岸線の姿がご覧いただけているわけですけれども、その一角にテトラポットの姿がご覧いただけております。あちらが次のビュースポットです。さあ、まもなくこちら出発し、後半の方は海岸線に沿って次のビュースポットに向けて進んでまいりたいと思います。次のスポットまでにまだ時間がありましたので、お隣里山号にございます売店へやってまいりました。こちらではですね、関連グッズやおつまみ、アルコール、そしてお土産の類が販売されておりました。この中で目を引いたのがブリッコジャーキーですね。このネーミングにはね、思わず笑っちゃいましたね。はい。これより列車は海岸沿いをひた走りまして、途中能登鹿島駅、こちらは桜駅でも有名なんですが、こちらを通過し、そして最後のビュースポットであるボラ町櫓の前を通過、その後手作りで作られたイルミネーションのトンネルを抜けていきますと、終着駅穴水駅の到着でございます。この日七尾方面へ向かう団体客が数組あったそうでして、そのために通常は単行運転なんですが、この日は前より2両増結した状態で、3両編成で運転するということで増結作業が行われました。非常に珍しいレアなケースですね。そして連結しますのは、先ほどすれ違いました君は放課後インソムニアのラッピング列車と、左側は花咲くいろはというアニメのラッピング列車でございます。このアニメ、金沢市内湯涌温泉や和倉温泉、そして能登鉄道の西岸駅などが劇中に出てまいります。また作中に行われるぼんぼり祭りというお祭りなんですが、これは毎年10月の下旬に湯涌温泉で実際のお祭りが再現されております。そしてこちらの車両は通常の塗装でございます。こちらも花咲くいろはでは劇中に登場しております。穴水駅でもう一つ見ておきたかったのが、こちらパノラマカーでございます。かつて能登線を急行能登小石号という名前で走り抜けていた車両でございます。で、この穴水駅から輪島へ行く方面、それから珠洲へ行く方面に二手に分かれていってたんですよね。で、この列車がですね、珠洲方面に行く列車でしてね、小石ヶ浜、軍艦島ですね、あの駅を通過していく列車でございました。次に乗り込みますのは日曜日運行の観光バスローエル号でございます。こちらの乗り場は改札口を出てすぐ左の方に曲がっていきますと、観光バス乗降場所というのがございまして、そちらの方から乗り込むことになります。出発時刻は10時30分と12時30分。目指しますのは能登長寿大仏、そしてボラ町櫓、能登ワインの工場を巡る2時間のコースでございます。はい、ということで穴水駅を出発して約10分、到着しましたのが能登長寿大仏でございます。こちらは2003年6月に安置されまして、大仏の大きさは高さ 8.4 メートルございます。近くに鐘がありましたのでついてまいりました。合掌。約20分の滞在の後、次にやってまいりましたのはボラ町櫓でございます。こちらはですね、大仏から車で約15分程度のところにございまして、5分間の滞在でございました。ちなみに櫓の上にいらっしゃいますのは
これ人形ですのでね、お間違いのないようにお願いいたします。洞町櫓から約10分走りますと能登ワインの到着でございます。本日のメインでございます。やってまいりました。ワインでございます。能登ワインですね。はい、今日の一番のお楽しみと言っても過言ではございません。さあ、紅白のワインをね飲みまくってみようかなっていうんですけど、あんまり飲みすぎないようにね、注意したいと思います。では行ってきます。はい、これが能登ワインのラインナップでございます。どうですか皆さん、飲みたくなったでしょうもうねいただいております。もう朝から飲んでますから。はい、無料観光バスローエル号での観光を楽しんだ後は、本日のお宿のございます穴水駅より一つ隣の駅能登鹿島駅へやってまいりました。別名桜駅といいまして、毎年春先になりますと桜のトンネルが出来上がる素敵な駅舎でございます。またこの駅はですね、ウェブサイト海の見える駅などでも紹介されておりまして、駅構内からですね穴水湾が一望できる駅でもございます。駅から国道へ出ますと、そこから400メーター約6分の道のりで本日のお宿である古民家宿達也へ到着です。約3年ほど前にぶらり安食港の方でご紹介させていただいたことがありまして、その時のことをねご主人も覚えていらしたようで、お電話を差し上げた時にもうすぐすんなりとですね撮影の許可をいただきまして、はい、でこちらチョコちゃんですね、看板犬ですね、元気にしていらっしゃいました。で前回ご紹介したのはですね、こちらでのお食事でございました。で今回僕はここで、宿泊をするんですけども、やっぱりお食事はこちらになっておりました。はい、そしてこちらが宿坊寝室になりますね。こちら客室でございます。中に入りますとね、壁一面がスカイブルーで塗装されておりまして、非常に海をイメージする、そんな印象を受けました。そして今回はですね一棟貸しの状態になっておりました。ということなので、僕は2階の寝室を使うことにいたしました。また小窓からの海の眺めがね絶景でございます。はい、ということで海を眺めながらの待望のお食事タイムでございます。マスター J の大好物、これですね、エビフライと奥の小鉢には甘エビでございます。もうこれ見た瞬間にマスター J のテンションはマックスでございました。古民家宿達也の詳しい動画は別動画を用意しておりますので、そちらの方もぜひご覧になってみてください。2日目は9月30日より開催されます穴水舞門祭り秋の陣牛祭りのオープニングイベントへ向かいました。会場は毎年恒例の人気イベント穴水雪中ジャンボかき祭りの会場である穴水港あすなろ広場でございます。こちらの特別イベントは1日限りなんですが、舞門祭りに提携している11ある店舗の方では10月29日まで牛フルコースキャンペーンを実施しております。今回の特別イベントでは食べる方もさることながら参加型のイベントも実施されておりました。事前に知ってたんですけども、どうしても僕これが撮りたくてですね、このレースを見学しておりました。いくよー、位置についてよーいスターいやー可愛いですね。隣のコートではニュースポーツチャレンジという企画がやっておりまして、3回連続してミッションをクリアしますと牛肉がもらえるということで皆さん楽しんでいらっしゃいました。はい、そしてねこちらモルックがあったんですよね。
参加したかったんですけどもね、今回はそのつもりではなかったので、ですね、見送りました。はい、ワイン&牛祭りへやってきて肉を食べないわけにはいきませんよね。ということで、購入しようと思ったんですが、もう能登牛は早々に売り切れ、残っているのは能登牛のステーキ肉、それから国産の牛パックでございました。ということで、2パックを購入しまして、焼いていくわけなんですけども、どうですか、この赤みがかったこの美味しそうな色、そしてですね、網焼き、炭焼きで焼いていくわけなんですけどもね、これがまたですね、いい香りがするんですよね。はい、こちらでございます。お肉が焼ける間はやっぱりビールですよね。アサヒスーパードライでございます。ぐーっとね飲んでおりますね。炭火でねこういぶされてる前でのビールってやっぱ最高ですよね。はい、そしてですね、これ裏返すんですけどもですね、この炎がですねふわっとこう上がってきましてね、途中暑さに耐えながらの最初の一切れ目でございます。甘いですね、美味しいですね、いいですね。はい、ということでどんどん焼けていきますので、取り皿の上に取り分けております。そしてまたスープドライでございます。そしてですね、また焼いてるんですけども、これね裏返す時がですねまたすごい熱いんですよね。で僕ね見てるとね、これ3枚目裏返すところで限界なんですよね。で、自分の忍耐力が足りないだけなのかなって思ってたら、後ろの方であちっとかですね、横の方であっつーとかっていうね声が聞こえてきましてね、やっぱ僕だけじゃないんだなっていうのはねちょっと安心したんですけども、これはですね次行かれる方何かね対策を考えた方がいいですね。例えば軍手とかですね、長めのトングを用意するとかですね。はい、ということでもう手をねフーフーしておりました。動画冒頭でご紹介した能登ワインさん、こちらのイベントにも出展されておりました。こちらのイベント会場でも試飲会をやっていらっしゃいました。で、僕はすでに予習済みですので、ここではですね、試飲ではなくて普通にカップのワインをいただくことにいたしました。はい、何やら後ろの方でですねポーズをとっていますよね。はい、これやらせです。はい、事前にですね僕この日行きますからって言ってね頼んでおいたんですよね。そしたらノリノリでもう協力していただきましてね、この場をお借りしてお礼申し上げます。ありがとうございました。ワイン&牛肉祭り佳境に差し迫ってまいりました。ここでですねカラオケ大会が開催されました。皆さんね、のど自慢の方々がですね一堂に集いましてそれぞれ熱唱されておりました。イベントを楽しんでおりますと時間があっという間に過ぎ去りまして、早くも帰宅する時間がやってまいりました。後ろ髪を引かれる思いで、会場を後にしまして、目指しますは穴水駅でございます。帰りもですね能登里山里海号のチケットを取っておりましたので、こちらで帰ることにいたしました。そうしますとホームを離れる際にですね能登鉄道の皆さんのお見送りを受けることになりました。で、帰りの能登里山里海号なんですが、こちらは各駅停車を連結しておりますので、普通列車扱いということで、全ての駅に停車しつつ各ビュースポットを回っていくというスケジュールになっておりました。帰りはですね里山号のボックスシートをリザーブしておりました。で、早速売店で地ビールを購入しまして、今回の旅の思い出に浸りながら帰宅の途へと着きました。私事なんですが、今回はですね何かとご縁を感じる旅になりました。というのはですね、この列車に乗り込む直前にご夫婦から声をかけていただきまして、お話を伺いますと、なんと、私のこのチャンネルを見て今回の旅行を企画してくださったとのことでして、改めましてこの場をお借りして御礼申し上げます。ありがとうございました。で、またこのアテンダントさんもですね、マスター J にゆかりのある、深いゆかりのある方の同級生でいらっしゃったっていうですね、そういう事実が判明したりですね、また宿泊した達也さんにもゆかりのある方が関係していらしたということが分かったりですね、
深い深いご縁を感じる旅でございました。 J チャンネルでは石川県へ来たいと思っていただける動画を配信できるよう努力しますので、今後ともよろしくお願いいたします。はい、ということで今回は旅は能登周遊パスを利用した1泊2日の穴水の旅をご紹介したわけなんですが、この動画をご覧の皆さんも穴水町を旅してみてはいかがでしょうか。素敵なご縁があるかもしれません。はい、ということで今回の動画はここまでとなります。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価お願いします。では次の動画でお会いしましょう。